ようございます。こんにちは。こんばんは。わらしです。今回もサムライメイデン続きからやっていきましょう。続きまして、泡沫空間4。鋼のイチャイチャの時間やっていきます。前回はね、イオちゃんと紬がね、口喧嘩しまして、今回はどういう話になるんでしょうかね。鋼さんはね、喧嘩ではないと思うんで。いやー、喧嘩は良くない。あんまり俺は見たくない。あ、この不思議な場所はもしかしてまた泡沫空間に落ちたってことかな。安定の泡沫空間。いや、前回難しかったな、泡沫空間。あ、鋼さん、大変だった。つむぎちゃん、大丈夫？怖くない？どうやらまた一緒に泡沫空間へ落ちたみたいね。よく落ちるね、君たち。うん、全然平気。すっかりこの状況にも慣れちゃったから。慣れちゃうよね。慣れて怖い。そうなの？二人きりになれる空間。ここに来ると二人きりでゆっくりおしゃべりできるでしょ？もちろんみんなとワイワイ賑やかにするのも好きだけどね。そう考えると泡沫空間に落ちるのも悪いことじゃないなって思ってるんだ。なるほどね。私もこうやってつむぎちゃんとおしゃべりできる時間は大歓迎よ。そっちの意味では泡沫空間に落ちるのも楽しみになりそうだわ。そっちの意味ね。でも物は考えようっていうのは本当ね。つむぎちゃんってばすっかりたくましくなっちゃって、来たばかりの時はあんなに戸惑っていたのにね。たくましいって JK に言う言葉じゃないけど、でも実際に人間ってなんだかんだで結構環境に適応するもんだよね。慣れすぎると逆に戻った時にギャップを感じちゃうかもだけど、そうならないうちに戻れたらいいな。それはありそうね。元の世界で戸惑う紬ちゃんの姿も見てみたいわ。きっと可愛いでしょうね。もう鋼さん絶対面白がってるでしょ。いじるの好きだからね。あら、そんなことはないわよ。その顔は絶対あるって顔だよ。もうそんな鋼さんにはこうしちゃうんだから。何をするんだ。 あら、つむぎちゃんったら情熱的ね。始まりました、イチャイチャタイム。前にも思ったけど、鋼さんってからくりなのにめちゃくちゃ柔らかい。おい、なんてことをしてるの君は。私の体に興味があるの？まあ気にはなるよ。だってこんなナイスバディからあんなすごい攻撃が繰り出されるのは未だに不思議だし。ナイスバディ。鋼さんの世界ではみんながからくりの体なの？赤ちゃんの時からミルクの代わりにオイル飲んでるとか？ああ、これは確かに私たちの世界ならではかしらね。うん、生まれた時は私も紬ちゃんと同じ生身の体だったのよ。あと、いじくるって言ってたもんな。体いじるみたいな、なんか言うのだったっけ。そうなんだ。じゃあなんでからくりになったの？私のいた世界では将来的に発生する病気や災害があらゆる情報をもとに計算されて運命として全て予測が出るんだけどね。すごい SF の世界みたい。それでそれで？で、それで不自由になったところを機械からくりするみたいな。それは運命だから。これからその人に何が起きるのか全てが分かってしまう。逆に未来見えるの嫌よね。怖いよな。だから、私の場合は将来的に発生する疾病を回避するために体の各部をからくりに置き換えたのよ。内臓とかもからくりに？そうよ。でもからくりといっても有機細胞でできている生体からくりだから柔らかいし温かい。ご覧の通りこっちの腕以外は生身とそう変わらないのよ。うん、見た目じゃ全然わからないね。じゃあお姉さんを触って確かめてみる？私も参加しよう。いいのかな。触ったりしても？あら、先に紬ちゃんから抱きついてきたくせに。
さっきの大胆さがなくなっちゃったのかしら。こやつら。それともお姉さんの隠しきれない魅力に参っちゃったとか。けしからんな。また私をからかおうとしてる。じゃあこれでも食らえ。ガチャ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 。どうだ。そこはあかん声出たぞ。あかん声が出たぞ。R18 して入りますあ、からくりでもくすぐると弱いんだ。さーて、鋼さんはどこが一番敏感なのかな。音よ。どこもダメだから。ちょ、待って。やばいな、声優。ダメです。待てません。次は背中かな、それともこの大きなおっぱいかな。ガチャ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 。うん、これ我々がやったら犯罪ですからね。やっぱりこのあたりかな。ワキワキ。音音。もう許して。音音。くすぐられたらもうスミペだな。鋼さんの体が敏感すぎるのがいけないんだよ。やり返されるよ。ちょっとくすぐっただけでそんないい反応されたらついついやりたくなっちゃうし。さーて、次はどこにしようかな。ああ、ストップ。お邪魔虫が現れたから続きはまた後でね。はし。あ、いいところで邪魔が。続きをするためにも片付けちゃおう。それはちょっぴり複雑な気持ちだけど。行くわよ。やだ、行きたくない。もうむずくなってるから行きたくないんだけど。あら、意外に大丈夫そう今回は。イワちゃんの時むずかったからな。宝物空間、よし行くぜ。鋼さん、よろしくね。かけらも探しつつ、いつでも呼んでちょうだいね。あー、これは普通だね。でもむずいけどな。落ち着いていこうね。あー、やべ。滑っちゃった。で、この低いやつが見えづらいんで、怖っ。いや、むずいわ。このまま進むわよ。全権撤回だわ。お縄の術。今回もこれスイッチかな。あの扉を開ければいいみたいよ。あ、特にないか。あの扉開けろってことやんな。オッケー、了解した。じゃあ、あの扉を開けるためにこんなに。で、安定の斧か。オッケー。自分が食らったんかと思う。ビビる。で、ここで、だれだれ、怖いな。敵も結構強くなってるからね。よし、OK。かけらもちょっと見つけたいんだけどな。こんな感じかな。さすがね。ここ開いたね。まだ1本見つかってないか。あ、開いたのか。オッケーオッケー。お縄の術。そう、イオちゃんいないから。この扉を開ければいいみたいだよ。オッケー。向こうに何かあるわね。私の術でいけるかしら。これさ、飛べる？あ、いけた。あ、いた。おお、あ、そういうことか。むず。とりあえず1個目だね。
この床動く？動くね。通れるようになったわ。あざす。よいしょ。何個こ？なんかありそうだな。よいしょ。はい、71。むずー。こわー。これどうなってんだよ、本当に。足場がちっちゃすぎる。よいしょ。えい。あと1個あるはずなんだよな。どこにあるんだろう。この門開けたんだっけ今。この門開けたんだっけか。お縄の術。ちょっと待って。お縄の前にかけらとかないか探してる。大丈夫そう。それ。あれこっちだってんだっけ。あれ戻った。戻ったね。違う。こっちだ。お縄の術。よいしょー。難しい。マジでむずい。あーやべ、これ普通に走っていけるんか。あ、いけるっぽいね。無駄にジャンプせずにいけそう。よし、むずい。であと1個あるはずなんだけどな、かけら。こっちはないか。いくか。じゃあ、ちょーっと、うわー、強そうな気がする。そう、天狗もいるからね。指兵がちょっと厄介だな。弓とその爆弾、弓兵は あ、タイミングミスったかな。あ、鋼さん。これも演出が。いや、これ打った後にちょっと隙ができるからね。むずいんだけど。トリマ、あとはおお、お前いい感じだわ。シビド、ヤホ、もう少しで倒せそうよ。離れその調子よ。しゃあ、この天狗強え。この程度なの？思ってたより手応えがないのね。さあ今回どうでしょうか。マジか、回転か。からくりを強化すればさらなる高みも。オッケー、はい、武器入手。自然雷光。もういいところで邪魔されちゃった。せっかくノリノリでやってたのに。これから本領発揮ってところで中断されちゃった。襲うにしてもタイミングとか空気を読んでほしいよね。本当。本当だよ。いいタイミングで来てくれてよかったわ。あ、鋼さんってば、あからさまにホッとした顔してる。そんなことないわよ。つむぎちゃんとのイチャイチャの時間を邪魔されて残念って思ってたから、本当に残念だわ。マジでそう思ってる？マジでそう思ってる？うん、余ってる、余ってる。適当じゃない？それじゃ早速続きよ。わきわき。
あれ消えた。消えたね。鋼さん、どこ行ったの？ここよ。いつの間に後ろに逃げてたの？ あら、別に逃げてたわけじゃないわよ。避けたんだよな。あからさまに逃げてたよね。うん、続きをしようって言った途端に消えたし。続きをしよう。もちろん続きはするつもりよ。ただし、今度はつむぎちゃんの番ね。次は君の番だ。まさか。測ったな。たっぷりお返ししなくっちゃ。さて、つむぎちゃんはどこが一番敏感なのかな。それ。音。秋はやば、ダメ。ふむふむ、つむぎちゃんはここが敏感なのね。こちょこちょ。あ、くすぐってるだけです。あ、やば、飛ばしちゃった。柔らかくて女の子らしい感触ね。お姉さん羨ましくなっちゃうわ。くすぐるのうますぎ。ダメ、我慢できなくなる。何の我慢だよ。だってお姉さん、これ5やばいんじゃないの。おまつ空間5。お返しするなら全力でおもてなししないとね。5どうなんだよ。ごめんごめんなさい、私が調子に乗りすぎました。悪かったから。お姉さんに勝とうなんてまだ早いって分かってくれたかしら。お姉さん。はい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 、理解しました。よろしい。けしからんな。ねえ、鋼さんの世界の話をもっと聞きたいな。つむぎちゃんの世界とはかなり違うわよ。聞いてもあんまり面白くはないと思うわ。どんな感じなんすかね。そうなの？でも絶対私の世界より発達していそうだし、 SF アニメみたいな超高度な文明社会って感じだよ。SF アニメが何かわからないけど、少なくともつむぎちゃんの世界ほど娯楽は発達していないかな。娯楽が発達してないの？みんな賢そうで真面目とか、私みたいなアホの子はいりませんとか言われちゃう？アホ毛が。私もつむぎちゃんを見ていて気づいたのだけど、多分つむぎちゃんの世界って私の世界より精力的なのよ。精力的、なんとなくやらしい。やらしいね。変な意味じゃありません。人間の想像力や行動力が大きいってこと。思春期してるね。いた、鋼先生ごめんなさい。だからいろいろな娯楽が発達したのでしょうね。つむぎちゃんを見ているだけで可愛くて楽しいもの。娯楽っていいわね。そっちの娯楽ね。鋼さんが楽しいならいいけど、バカな子ほど可愛いって言われてる気もする。それはちょっとある。バカな子可愛いよね。あー、ひどい。この任務を引き受けてよかったってしみじみ思ってるのよ。娯楽扱いもなんか複雑。でも鋼さんが任務で来てくれたのはすっごくありがたいし嬉しいよ。あ、席すいません。私も調律の巫女がつむぎちゃんでとっても嬉しいわ。たくさんの知らなかった感情や考えもしなかったことに気づかされた。とても感謝しているのよ。ありがとう。ありがとう。私鋼さんにお礼言われるようなことした？
鋼さんには助けてもらってばかりだと思うんだけど。私、いえ、私というより私の世界かな、うん、人類を導く存在というのがあって、それに頼りっきりになっちゃっているのね。導く存在？神様みたいな？神様とはちょっと違うかしら。未来を予測して運命として教えてくれる存在ね。運命を告げられたら誰もそれに抗おうとはしないのよね、うん、私の世界では。百発百中の占い師さんがいて、その人の言う通りにすれば間違いないってことかな。うん、占いは私の世界にもたくさんあるけど、信じる人もいるし信じない人もいるよ。つむぎちゃんは？うん、私はそうだね、いいことは信じて悪いことは信じないかな。どうせ占いのことすぐ忘れちゃうし、それに人にこうしなさいって言われてするのってあんまり好きじゃないかも。それって自分が頑張って成し遂げたって胸が張れない気がしちゃうしね。つむぎちゃんらしいわね。嫌なことは誰も嫌や。あ、別に鋼さんの世界の占い師さんをどうこう言うつもりじゃないんだよ。第一、百発百中の占い師さんなんてこっちにはいないから。嫌なことは絶対信じたくないよね。だから占いもちょっと怖いよ、でもたとえいたとしても運命だからと定感したりはせずに抗うのでしょうね、きっと。つむぎちゃんがずっとそうしてきたように。うん、好きよつむぎちゃん。ストレートだね。うわー、鋼さん唐突。いいよ。嫌じゃない、びっくりしただけ。お返し。 R18 して入ります。おっと、でもそろそろ帰らないと怒られそう。ああ、何かあっちが揺らいで見えるし。ああ、つむぎちゃんと話してると楽しくてついね。二人に叱られる前に早くここを出ましょうか。いやでもあと1話しかないんですよね、本末空間。いいよ、この機能いいよ。はい、とりあえずイチャイチャを堪能したということで、武器新しく3つ目、紫電雷光ですね。まあこれもこれ、ん？雷剣射出1-2とか何なんだろうねこれ。まあどれがいいのかもちょっとまだ分かんないですけど、多分攻撃力が最終的には高くなるんじゃないかな、紫電雷光とか。じゃあ今回はちょっとここまでにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。またね。